ちのお父さん海上自衛官でしょ。もうすぐ転勤らしくて私転校するかもしれないんだ。え？あ、みんなには内緒ね。このままだと被害が拡大する恐れがあります。了解、着陸し緊急を要する被災者を機内に収容する。じゃあ行きましょう。怪我してるのに無茶しすぎだろ。海上自衛隊はこの国の人たちを守るため、困難な状況でも決して諦めない。俺も最後まで諦めずに頑張りたいんだ。高校3年生の夏、陸上部だった俺はインターハイ出場を逃して引退した。やべえ。お待たせ、帰ろう。進路決まった？もう全然。ねえ渡る、帰ろう。ああ。あれはさ、卒業したらどうするの？いや、俺は何も取り柄もないし、どうしていいんだか。諦めちゃダメだよ。ミユはいいよな。陸上部のスポーツ推薦で希望の大学に行けるんだからさ。そうなんだけど、まだどうするかわからない。え、なんで？うちのお父さん、海上自衛官でしょ？もうすぐ転勤らしくて私転校するかもしれないんだ。え？あ、みんなには内緒ね。ああ、分かった。転校しても皆さんとの楽しかった思い出は忘れません。今までありがとうございました。ミュウ、連絡してよ。元気でね。ミユとの SNS はしばらく続いたが、ミユは充実した日々を過ごしているようだった。それに比べて俺は自分の進路を決められないまま焦りの日々を過ごしていた。渡る、自分の人生なんだからよく考えて、お母さん応援するから。そんなある日、テレビで見たあるシーンが俺の運命を決定づけた。困難な状況の中、懸命に救助活動に当たる隊員の言葉が俺の心を揺り動かした。海上自衛隊は困難な状況でも決して諦めません。俺もそんな仕事がしたい。俺は決意した。何事も諦めない海上自衛官になると。高校卒業後、俺は海上自衛隊に入隊した。そして
回転翼の航空士になることを目指した。護衛艦で海へ。試合しフィックス入ったらしません。両舷前進サイト。航空機で空へ。ターゲット変身。はい、ターゲット変身。右変身。レーダースモールコンタクト。レーダースコンタクトロスト。タコマン了解。レーダーコンタクト爆乗りチーフパイロット。そしてその整備も。潜水艦で海の中へ。潜航せよ。この進路でかい。あれ、ベント開け。掃海艇で危険物を処理。はい、つかれ、つかれ、かれ、やっちゃむくよい、かれ、よし、小田先生、小田先生。海上自衛隊にはこの他にも警備、補給や衛星など海上自衛隊の任務を遂行するために多種多様な職種があります。海上自衛隊に入隊するには防衛大学校や一般大学などから幹部候補生になるコース。実はこんな感じで膨らんで進んでると思います。右側に航空学生として航空機の操縦士や戦術航空士を目指すコース。そして部隊の中核を担う層となる一般層候補生、自衛官候補生などがあります。一般幹部候補生は入隊後広島県江田島の幹部候補生学校へ入校し、幹部自衛官になるためのさまざまな教育を受けます。航空学生は海上自衛隊が装備するさまざまな航空機の操縦士や戦術航空士となります。はい、カトリチック70°。一般総候補生は海上自衛隊の部隊勤務を通じてその機関隊員となる制度です。自衛官候補生は自衛官となるために必要な基礎的教育訓練に専念する採用制度です。自衛官候補生としての教育を経て3ヶ月後に任期制自衛官となります。いずれも入隊後教育隊に配属されさまざまな教育を受けます。教育隊就業後は
部隊で勤務し活躍します。その後十科学校で教育を受けスキルアップを目指します。要素の90度試験を受け、海曹へ昇任後は部隊の中核を担う専門職種のスペシャリストとして勤務します。まあ、やってみて、軽く切れるようなまたさらなるスキルアップのため再度十科学校での教育を受けます。アニメの主人公渡るは一般装甲補正として入隊後、回転翼航空機の航空士を目指しました。回転翼の航空士とは哨戒機 SH60K などの機内でレーダーやソーナーの操作を行い、警戒監視、人員物資の輸送、捜索、救難などを担う搭乗員です。俺は入隊後、回転翼航空機の航空士となることを希望した。そして数々の教育訓練を受け、航空士として勤務している。俺が搭乗するヘリが搭載された護衛艦の艦長が、なんと偶然にもミュウの父親だった。任務や訓練の日々が続き、艦長に自分がミュウと同級生だということを話すチャンスを逃していた。そんなある日、甲板で電話をしている艦長を見かけた。それで怪我の調子はどうだ？そうか。でもミュウ、あまり無理するなよ。ああ、それじゃあな。また連絡する。あの艦長、ミュウさん怪我したんですか？君は山西君だったね。はい、山西三曹です。ミュウさんとは高校の同級生でした。そうだったのか。なんでもっと早く言わないんだ。はい、すみません。それでミュウさんは？ああ、交通事故に遭ってしまってね。うちの近くの病院に入院中なんだが、そろそろ退院できるらしい。山西君は知っていたかな？実はね、ミュウも君と同じように。艦長のお住まいは確か、もしかしてミュウさんもそこに？山西君、慌てるな。訓練通り任務を遂行しろ。はい。上級司令部から緊急出航が下令された。我々は災害派遣現場へ急行した。翌朝、現場海域に到着後、すぐにヘリで被災地の状況偵察に向かった。被災地上空に到着しました。土砂崩れが数箇所で発生。せき止められた川が溢れています。このままだと被害が拡大する恐れがあります。了解。着陸し、緊急を要する被災者を機内に収容する。
災派遣や国際緊急援助活動も海上自衛隊の重要な任務の一つです。被災地の地方公共団体や非支援国、他国の救援部隊などと緊密に連携しながら、捜索、救助、人員、物資の輸送だけでなく、医療、伝染病の予防対策、給水活動など、さまざまな活動を実施します。不測事態に対処するため、海上自衛隊は迅速に対応できる艦艇や航空機を指定し、365日24時間即応態勢を維持しています。おじいさんは私が運びます。じゃあ行きましょう。わたる、なんで？怪我してるのに無茶しすぎだろ。だって私も海上自衛官ですから。え？おっと、ほらちゃんと集中して、任務中ですよ。了解。まさかミユが入隊していたとはな。あのまま陸上選手を目指すことも考えたけど、父に憧れてたのかな。あんな誇り高い仕事がしたいって思ったの。そうなんだ。わたるはなんで入隊したの？後悔したくなかったからかな。え？海上自衛隊はこの国の人たちを守るため、困難な状況でも決して諦めない。俺も最後まで諦めずに頑張りたいんだ。かっこいいじゃん、わたる。かっこいい海上自衛官になるから見ててくれよ。何それ、笑うんじゃねえよ。の国土面積は約38万平方キロメートル。それに対して領海と排他的経済水域を合わせた管轄海域は約447万平方キロメートル。国土面積のおよそ12倍に達し、世界第6位の広さを誇ります。さらに我が国は外国から多くの資源や食料を輸入しており、9割以上を海上交通に頼っています。海洋国家である我が国において、周辺海域の守りが重要であることは言うまでもありません。はい、OAT 給導。はい。海上自衛隊は艦艇、航空機などを運用し、警戒監視活動などに当たっています。さらに海上自衛隊では、さまざまな事態に対処できる能力を強化するため、日夜訓練を重ねています。必要に応じて艦艇や航空機を柔軟に運用しながら任務を遂行しています。
また弾道ミサイル防衛も重要な任務です。 高性能化・多様化する弾道ミサイルの脅威に対処するため、弾道ミサイル防衛用能力向上型ミサイルの日米共同開発をはじめ、対処能力の向上を図るため各種訓練を行うとともに日々警戒しています。そして海賊対処、アジアとヨーロッパを結ぶ海上輸送の大動脈、ソマリア沖アデン湾は毎年我が国に関係のある約2000隻を含むおよそ2万隻の船舶が通過します。このような極めて重要な海域で海賊による被害が多発したことを受け、海上自衛隊は護衛艦による船舶の防護や P3C 哨戒機による警戒監視などを実施、我が国に関係する船舶だけではなくあらゆる船舶の防護に取り組んでいます。自衛隊はワークライフバランスと女性職員の活躍を推進するさまざまな取り組みを実施しています。さらに女性自衛官の採用を拡大し、採用者に占める割合 10% 以上を目指しています。これにより初めて女性のイージス艦艦長や潜水艦の乗員が誕生するなど、女性が勤務しやすく活躍する場が着実に広がり続けています。銃が始め、銃が始め、やっほら見た、海賊対処、弾道ミサイル防衛、国際貢献、災害への対応、そんな海上自衛隊を担うのは国を守る熱い思いを抱く一人一人の隊員たち。これからも海上自衛隊は使命を果たし続けます。人々の大切な命を守る使命を、我が国にそして世界に平和と安定をもたらすために。